はい、あれから2日が経ちまして、見ますと、洗浄液がもう真っ黒になってますね。で、こっちはバルブですけども、バルブの方も、洗浄液が黒くなるということは、カーボン汚れが落ちてると、溶けてくれてるということだと思います。皆さんこんにちは、クニネムです。川崎の ZRX また追記からやっていきますけども、エンジンのね、組み立て段階にも入っておりまして、シリンダーヘッドを洗浄液に漬け込んでます。この時点で2日目になるんですけれども、この時点でね、一度汚れをね、簡単に落ちる分だけ落としておきます。というのがね、カーボン汚れって思っているよりも硬くて、つけとくだけではちょっと時間がかかるんですね。で、途中でこうやってある程度落としてやりますと、汚れがこう積もってますんでね、上の分の汚れだけでも取ってやると、また下の汚れに洗浄液が浸かりまして、また取れやすくなるんですよね。ですからこの時点で、ブラシをかけてます。で、画面左に見えてるのがバルブなんですけども、バルブも同じように洗浄液につけてます。今日このバルブはね、ボーリングにつけまして、磨き上げていきます。シリンダーヘッドですけども、今洗ってるところが液パイがつくところなんですね。スタッドボルトも外してね、作業しやすくなってます。ここの汚れをある程度落としまして、次に、燃焼室ですね。ここの汚れがやっぱり一番ひどいかなと思いますね。で、燃焼室には、バルブの、ポート穴がありまして、その穴の中も、だいぶ汚れてますね。ブラシをかけていきます。こうブラシをかけますとね、全然汚れが落ちてないように見えますけれども、これがさっき言っておりました、汚れが積もってますんでね、取ってもその下にまだ汚れがあるんで、全然汚れが取れてないように感じるんですけども、ブラシをかけますとね、少しずつですけど上から順番に汚れが落ちていきます。ちょっと作業しやすいようにね、シリンダーヘッド傾けまして、さらにブラシをかけていきます。で、完全にきれいにしようと思ったら大変なんですけどもね、だいたい7割ぐらいの汚れはこの時点で落ちます。で、しつこいなかなか取れない汚れね、これはもう少し洗浄液につけて、またね、1日か2日ぐらい経ちましたら同じようにこすっていこうかなと思います。で、洗浄液が減ってまして、蒸発してるのかなと思うんですけども、完全にシリンダーヘッドが洗浄液に浸からなくなってきましたんで、水を、足しました。次に言ってましたバルブですね。これはもう洗浄液につけるというのはここまでにしたいかなと思います。というのはね、もうボーリングに、取り付けまして回転させながら磨いていきますんで、もうそれでね、汚れ取れますんで、洗浄液はもうここまでとして、で、あと拭き上げてますけども、大まかな汚れはね、この拭き上げでだいたい取れてしまいます。で、バルブはできるだけ元あった場所に戻したいと思いますんで、旗のようにね、絵札をつけてますけども、番号を書きまして、どこにあったバルブかわかるようにね、してます。4バルブの4気筒ですね、全部で16本あるんですね。こういう時はやっぱりね、単気筒とかね、シリンダーの数が少ないエンジンだと、楽なのかなというふうに思いますけど、4気筒っていうのはね、やっぱり気筒数が多くなればなるほど、こういう作業がね、増えますね。で、バルブをボーリングにつけまして、回していきます。で、私が使ってるのはこれメタルポリッシュというね、ピカールみたいなもんですね。で、ピカールよりこっちの方が、目が細かいというかね、その分磨き上げるのには時間かかるんですけども、安心ですんで、これを私よく使います。で、ピカールにも番手が多分いろいろあってね、
細かい番手のものもあると思うんですけれども、このメタルポリッシュ1回買いますともう一生分ぐらい量がありますんで、だいたいこれを使ってますね。で、回転、このボーリングにつけて今回転させてるんですけども、回転してるかどうか動画で見ますとよくわからないですね。これ実は結構な速さでバルブが回転してます。でこれにメタルポリッシュをつけまして、筆でちょっとねなぞりましてウエスで吹き上げていきます。で、本来ね磨くというと結構大変ですけども、もうバルブが回ってますんでね、ウエスを当てるだけでだいたい綺麗になっていきますね。でこのバルブの汚れてる部分、カーボン汚れが一番ついてる部分っていうのがこの傘の首のところらへんですね。ステムのところは汚れますけどもすぐ取れますね。汚れがすぐ取れますね。首のところは結構積もってます。ですからステムのところはガイドの中にありますんで、汚れにくいし、汚れたとしてもねそんなに厚く積もることはないですね。で傘の首のところと、あと、画面で言いますと裏というかね、燃焼室側平らなとこですけどね、そこもメタルポリッシュをつけまして、磨いていきます。使ってますこのウエスがね黒く汚れていくのが見えると思うんですけども、汚れが取れてるということですね。で、16本のバルブを、このように、きれいにしていきますけども、一生懸命やってますけど、このバルブですね、使うかどうかはこの時点ではまだわからないです。一度きれいにしてみて、あと状態ですね、見て、あまり良くないようですと、使いませんし、まだ使えるかなというレベルでしたら、そのまま使います。ですからせっかくきれいにしてますけどこの作業自体無駄になるかもしれないんですね。ただ一回きれいにしてみないとその状態がねはっきりとわからないということもありますんで、一度きれいにします。で、このステムの軸ですね、この太さを測って、あと傘の部分の状態ですね、そういうのを見ていきたいと思います。でね、先に言ってしまいますと、16本ありますけれども、うち3分の1ぐらいですね、このまま再利用するのはちょっと抵抗あるなという状態でした。ステムの軸自体はですね、もう全部少し痩せてます。でそれはね、良しとしたとしても、シリンダーヘッドと接する面ですね、バルブシートに当たるところですね、そこの状態もあんまり良くないですね。巣穴のようなものがあったり、あと欠けてるものもありましたね。ただその欠けっていうのは、バルブシートに当たるところではないところで、欠けてたっていうのがありまして、そのまま使っても絶対ダメというわけではないかもしれないですけど、ちょっと気分がねあまり良くないかなということでね、この後一つ一つね綺麗になったものを見比べていきますけども、全部が全部そのまま使えるという状態ではなかったですね。で、このバルブをですね純正新品に交換しようと思えば、全部で16本ありますけども、5、6万円かかりますね。全部を交換するとなると、排気側と吸気側で値段はだいぶ違うんですね。倍ぐらい違うのかな。吸気側が2000数百円、排気側が4000数百円だったと思うんですけど、これを必要分全部買いますとやっぱりうん万円ということになりますね。ですから本当はね全部新品にするのが、当然いいんですけれども、そういうこと言ってますとキリがないというかね、もう一台エンジン変えてしまうような金額になってしまいますんで、やっぱりこういう作業ってね、ある程度妥協も必要かなと思いますね。で、これはさすがにちょっと使うのが気が引けるなというものは交換していきたいかなというふうに思います。で今2本終わったところなんですけども、3本目ですね、また磨き上げていきます。
ちょっとカメラの画角変えましてね、自分視線に変えてみましたけども、こんな感じでね、メタルポリッシュ、磨き粉ですね、これを塗りまして、使ってるこの青い棒ですけども、これただの筆です。100本ぐらいこのね、筆を持ってるんですね。100本ぐらい入っててすごく安かったですね。で、至るところでね、この筆が役に立ってくれます。で、磨くときね、これ言いましたように、このバルブが今回転してますんで、筆でこうやって当てますと、もうそれでだいぶ汚れが、綺麗に取れていってくれますね。ですから、このバルブのカーボンを取るのに、サンドペーパーとかね、そういうものを使うっていうのは、ちょっとね、ビビってしまいますね。そーっとこういう風にするだけで、綺麗になりますから、あんまりね、乱暴なことはしたくないかなと。で、あとボーリングにつけてこうやって回転させますと、このステムの軸の曲がりとかね、歪みとかそういうのもちょっと見ることができますね。正確にはわからないかもしれないですけどもね、どこかで極端に言いますと、くの字にね微妙に曲がってたりしますと、こうやって回転させた時にすごくわかりやすいかなと思います。そんな目立って曲がってたりね、そういうものはなかったですね。で、ウエストを使って同じように拭き上げていきます。でね、この磨き粉ちょっと水っぽいというか柔らかいんで、結構あっちこっちにね、飛び散りました。自分にも飛んできますしね、もう周りにもいっぱい飛ぶんで、似たことすることがあればね、大事なとこは養生してやった方がいいかなと思います。で、ステムですけども、黒いところとシルバーのところがあると思うんですけど、本来新品の時全部黒いんだと思いますね。こうやって磨いてるうちに、地金が見えてきてというかね、シルバーのところ出てきてしまってますね。それが磨くことだけじゃなくてね、エンジンの中で動いてる時、ステムちょっと痩せてると言いましたけどね、こういうシルバーのところが見えてくるということは、削れてね、細くなっているということかなと思いますね。で、今磨いてるこの底のとこですね、燃焼室のとこ、ここだけね、こうやって磨きますとウエスが茶色く汚れるんですね。ですからこの燃焼室のところはちょっと違うね、汚れがついてるのかなと思います。ということで、16本全部ね、このボール板につけまして、磨きました。これね、このボール板がなかったら大変だったと思いますね。で、ピカピカにはしてません。とりあえず汚れをね、軽く落としまして、状態を見たいということでね、やりました。こんな具合になってます。ということで、バルブですね、磨きまして、状態を見たんですけども、あまり良くないですね。特にね、悪かったものをちょっと前に出しましたけども、バルブの傘のところですね、どこまで寄れるかな。ちょっとね、ピントが合わないんで写真にしますね。で、これ写真です。汚れを落としまして、ある程度状態が見やすくなりまして、あまり状態良くなかったですね。16本のうち、とりあえずね、これ悪そうだなというのを4本選びまして、写真に撮りました。で、今画面に映ってる2つですね、左の方、バルブシートに当たる部分が、白くなってるところがあります。ここ実際にはえぐれてるんですよね。ですからこのバルブはもうダメかなと思いますね。で、今映ってる右の方ですね、真ん中のところが欠けてるんですね。で、これもバルブシートに当たる部分なんで、これ良くないですね。だからこの2つのバルブはもう交換しないといけないかなと思います。で、選んだ4つ全部インテークのバルブなんですけど、排気側のバルブがですね、そっちのが悪いかなと思ってたんですけど、綺麗にしてみますと案外ギリギリのところで排気のバルブは
そんなダメージがないんですね。で、これ全部インテークの、バルブですけども、この2つも、これも、なんか巣穴ができたようになってるんですよね。ちょっと拡大した写真にします。これですけども、これでもちょっと見にくいですけど、爪が引っかかるぐらいのですね、くぼみというか、つぶつぶのへこみが何箇所かあるんですね。で、しかも一番外径のところに、欠けがありますね。ですからこれも、使わない方がいいかなと思いますね。ただ今までこれでエンジンはとりあえずかかってたんで、かかるはかかると思うんですけれども、やっぱりそのまま使うの良くないかなと。で、最後これ4つ目ですけれども、これも一番外径のところが欠けてます。これどういうことが原因でこうなるのかちょっとわからないんですけども、バルブの劣化でこういうことってよくあることなんですかね。とりあえずね、これ4つ出しましたけども、他のね、やつも、ここまでひどくないですけど、やっぱり劣化がありますね。交換するということで、やっていきたいかなと思います。ということで、このバルブの傘のところですね、ちょっと傷んでるんですよね。で、このバルブ自体、純正でまだ買えるんですね。ですから、ちょっと値段はしますけどね、純正品を買って交換するか、でそれから社外品ですね。社外品で合うものを探して、見つかれば、それで安くね、交換するか、それかもう交換しないでね、このまま行くかですね。で、バルブシートと当たってるところではないところで傷んでるのかなっていうのもちょっとありますんで、なんとか使えるレベルかなともちょっと思うんですよね。どうするかね、またちょっと考えていきたいかなと思います。そしたら、シリンダーヘッドですね。これを、きれいにしていこうと思います。はい、シリンダーヘッドですけどもね、洗浄剤から出しまして、流水でね、水で洗いまして、エアブローでね、今、水気吹き飛ばしました。でね、ちょっと完全にはまだ綺麗になってないですけどね、あと、このヘッド面ですね、ここはオイルストーンを当てて、またね、ストレートエッジで、平滑を見たいかなと思います。よし。はい、ということでね、シリンダーヘッド、組んでいく予定やったんですけど、バルブがちょっとね、怪しいんで、あれ使ってもいいと思うんですけどね、念のためね、ちょっとどうしようか、なんか対策したいかなと思います。ということで、今日の動画はここまでとしまして、エンジンですね、もうピストンつけてます。ね。で、シリンダーですね。シリンダーもこれもうつけておこうと思います。もうそこは動画にしないでね、やっていきたいかなと思います。それではまた続きやっていきますので、ご興味のある方ぜひともお付き合いをください。それでは。